おはようございます。今日も水宝さんにやってきました。いっぱい釣れるように爆釣祈願しております。くじはいい映ってます川木さんが4人な、4人のさん2番です。用意の方いいですか。そろそろ時間になりましたんで始めてください。入れていきます。入れていきますね。こういう針見る。
はカツオです。あ、ついてるついてる、3匹ぐらい。まだ300人ぐらい。何本目この池で。1本目ですよ、俺言ったら。あ、だからこれ1本目この。いや、朝はまだ大田さん1本あったな。村上グループは何番上がった？1本0本いうこと？こうやって針ネタつけて釣らな。そんな4人もみんな見ての通り放流していっちゃうから釣らんかったら釣らん人が悪いんだから。赤身とかも大丈夫です。2メーターぐらいつけとくよ。応答ですね。お客様にお知らせします。魚購入ご希望のお客様いらっしゃいましたら11時までに桟橋の方で予約してください。